じゃあ今回は第2回目ですので、検査室から、画像測定器を紹介します。この機械は、キーエンスの6225、簡単に置くだけで計測ができます。この範囲内に置けば、誰でも同じような測定結果が得られます。このボタンを押すだけで、はい、このように、出ました。穴径が 12.497mm で、これをプリントアウトすることもできます。でプリントアウトするときはこのプリントのボタンをピッと押すだけで、隣のプリンターからデータが出てきます。はい、このように、計測データが、瞬時に数値になって出てきます。だからこれ連続データとかも測るときには、適してますね。で同じように同様にして、ちょっと数物 のデータも取りたいと思いますので、5個ちょっと今から簡単に測ってみたいと思います。これ連続で測ることもできるの？連続で測ります。100個まで測ります。100個まで。これで内径と外径が出ましたね、瞬間的に。でこれ1番のデータですね、はい、じゃあ先ほど取りましたデータが、このように、まあ、ちょっと3番目が、さっき NG が出ましたんで、ワーク1245とこういうふうに数値が出ましたね。はい、じゃあ今回はキーエンスの画像測定器6225を、紹介しました。また次回ご期待ください。